こんにちは。武器屋の店主のフランです。この動画は字幕がありますので、各国の言語でお楽しみください。チャッス。私は勇者の勇ちゃんだよ。お姉さん、こいつを修理してくれ。え、これは一体？せっかくダンジョンの宝箱でレオのボルトアクションを発見したというのに。私の道具袋にあった呪いの剣が吸い付くように銃剣と化してしまったのだ。全然取れんし。ふーむ、これは？さあ、早く直してくれ。このままがいいわね。なんですと。かっこいいじゃない。むしろ、これがあるべき形じゃないかしら？バカな。お姉さんが作った剣だからって、補正を入れるのはやめてもらいたいな。これはもうマザーを超えたかもしれないわね。そんなわけあるか？というわけで、今日はボルトアクション会の方、マウザー98の解説をしていきます。王だったのか。さすがマウザー様だ。王は物の例えですが、マウザー98は、ボルトアクションの最高傑作と言われ、世界中のほとんどのボルトアクションのお手本になりました。最高のボルトアクションってことですか？そうね。マウザー98は、歴史上、AK に次いで2番目に製造数の多いライフルと言われています。トップ5のナンバー2だったのか？マウザー98は、1898年にドイツ軍の正式装備となって、ゲベア98という名前で呼ばれました。K98K、カラビナー98クルツの名前でもよく知られています。ゲベア98は、第一次大戦の主力となり、K98K は、第二次大戦の主力ライフルとして活躍しました。二度の大戦を戦ったライフルなんだね。ゲベア98も、カラビナー98K も、ひっくるめてマーザー98と呼ばれています。改良はされていますが、基本的な設計は、それほど変わっていません。なんで名前変わったの？第一次大戦で敗北したドイツは、ベルサイユ条約で武器の制限を受けてしまいます。そこで、ゲベア98の中心を短くして、これをカラビナー98と呼ぶことにしたのです。見た目と名前は変わっても、中身はほとんど一緒ってことなのか。マウザーの技術は世界中で模倣されました。マウザー式ボルトアクションの普及率は、いい加減に見積もっても、世界の7割くらいは占めていたんじゃないかと思います。いい加減に見積もっても7割だと、そんなにか。マウザーとマウザーをコピーしたものを含めると、7割くらいあったんじゃないかと。それは普及しすぎているな。マウザーと仕組みが違っていたのは、イギリスのリー・エンフィールドと、ロシアのモシンナガンだけです。え、これ仕組みが違うの？違うのよ。他の国のボルトアクションは、ほとんどがマウザーのボルトアクションを参考にしています。そんなにマウザーの影響は大きかったのか。さすがドイツの科学力だね。ボルトアクションの仕組みを大きく分けると、4つの系統があるということです。マウザー、リー・エンフィールド、モシンナガン、ストレートプル、の4つです。どの仕組みも、19世紀には完成しているわね。ボルトアクションにそんなに違いがあるのかな？画面見ても、全部同じにしか見えんのだが。結局はボルトのレバーをガチャガチャやるだけじゃないですか。ところがどっこい、ちょっと違うんです。そうだったのか。その点を含めて、順番に説明していきます。まずは、マウザー98が完成した歴史、経緯について説明していきます。ボルトアクションライフルは、ドイツで発明されました。そしてそのボルトアクションは、同じドイツ人のポール・マウザーによって完成したのです。ポール・マウザーの設計したゲベア98は、完成されたボルトアクションだったのです。19世紀で、すでにボルトアクションは完成していたというのか？どの資料を見ても、マウザー98でボルトアクションは完成した、というのが、一般的な意見になっていますね。後で説明しますが、実際に構造を見ると、一切の無駄がありません。ポール・マウザー、すごいやつだ。そんなに完成度が高かったわけか。そうなのよ。もともとマウザーのライフルは、完成度が高かったのですが、マウザーライフルは、1871年の時点で、すでにドイツの正式装備になっていました。その頃からマウザーの評価は高く、ドイツだけでなく、ヨーロッパの各国、日本でも参考にされたのです。日本のライフルは、マウザーの影響も受けていたの？そうよ。日本で村田銃を作るとき、設計者の村田常義は、ヨーロッパに銃の勉強に行きました。彼はドイツにも渡り、マウザーやクルッパの武器工場を見学しているのです。村田が訪れたドイツの射撃学校の校長は、マウザーを手に取って、こう言いました。マウザーがあれば、世界を敵に回しても怖くない。校長は預言者だったのか。安易にフラグを立てるんじゃない。
っていうか、村田恒義とポール・マウザーって同い年じゃないですか。本当ね。しかし1886年、フランスで強力な無煙火薬を使ったルベルが主力武器になると、ドイツは焦りました。ドイツとフランスの関係は悪く、いつ戦争してもおかしくない状態でした。ドイツ陸軍は、マウザーを正式装備から外して、ゲベア88というライフルを主力とします。ゲベア88は、無煙火薬に対応したライフルなんだよね。でも、あんまり評判は良くないみたいだった。確か、以前の動画でそんなことを学んだ気がするよ。そうね。ゲベア88は、フランスのルベルに対抗して陸軍が作った無煙火薬のライフルです。性能自体は優れていますが、欠陥が多く、実用性に欠けていました。しかし、ゲベア88は、マウザーがゲベア98を作るまで、ドイツの正式装備になっていたのです。ゲベア88は10年も使われていたんだね。マウザーは、ドイツ陸軍がライフルを買ってくれないので、外国にライフルを売るしかありません。これによって、優れたマウザーの技術が世界中に流出したと言われています。外国では、非常に高く評価されたのです。ええ、なぜドイツはマウザーを正式装備にしなかったんだ。その詳しい理由はわかりません。資金的なことなのか、何かの圧力があったのか。単純に、ドイツ陸軍はマウザーの進化を侮っていたのかもしれません。1898年にゲベア98が完成する頃、すでに世界ではマウザー最強説が一般的となりつつありました。マウザー様がすでに王座につきつつあったと。マウザーを使っていたスペインでは、マウザーに国家勲章を贈るほど評価していました。一方、そのスペインと戦争したアメリカは、M1893 スパニッシュマウザーに苦しめられました。その経験から、アメリカはマウザーのボルトアクションを体験で購入して、今後の主力となる M1903 を作ったのです。世界の軍隊は、マウザーのライフルを高く評価しました。なんということだ。ドイツは完全にやらかしてしまった感じだよ。まあでも、遅かれ早かれ、優れた武器は模倣されてしまうのは、これまでの武器の歴史を見ても明らかです。仮に、マウザーが正式装備から外されなくても、いずれは世の中で模倣されたことでしょう。なるほど、確かに。ドイツ陸軍もマウザーを認め、1898年に正式装備となりました。ドイツでは、軍の正式装備になったライフルに、ゲベアという名前を付けています。マウザー98は、ゲベア98という名前で知られるようになります。ゲベアって確か、ドイツ語でライフルのことなんだよね。特に軍用銃のことをゲベアと言います。ゲベア98の装弾数は5発です。内蔵型マガジンで、ストリッパークリップを使って給弾します。この時代のライフルとしては、一般的な方法ですね。ふむふむ。ポール・マウザーが、ゲベア98で改良を加えた点は、2列構造のマガジンですね。リー・エンフィールドで発明された構造ですが、これをゲベア98に採用しています。互い違いに、無駄なく弾を詰めたやつだな。ダブルカラムにすることで、銃本体を軽量化し、スマートになったのね。第一次大戦の頃には、新たに開発された8mmSパトローネという弾薬が使用されていました。1903年に使われるようになった S パトローネはスピッツァー弾で、弾道が水平に近く、射程距離も伸びました。スピッツァー弾って、先が尖っている弾丸だね。空気抵抗が低いから、射程が伸びたってことかな。そうです。最大射程は 3700m ほどで、照準は 400m から 2000m までありました。最低で 400m とは、相当な射程だな。400m 以下の近距離を狙うには、少し不利な点もあります。ゲベア98は第一次大戦で、ドイツの主力武器となりますが、塹壕戦でこの弱点が露呈してしまうわね。思わぬ落とし穴が。塹壕戦は、近距離での戦闘がメインになるってことだね。第一次大戦では、何百キロも続く塹壕の中での穴蔵生活がメインとなりました。塹壕戦では、コンボやフレイルが活躍するなど、かなりの近距離で戦闘を行うことが多かったのです。ドイツも連合軍も想定していなかった戦闘だったので、お互いに武器のアップデートを急いでいたわね。銃剣も長すぎて、塹壕の中では使えなかったんだよね。そうね。ゲベア98も、やはり長いので、穴の中での取り回しはよくありませんでした。さらに、マウザーの銃剣は37センチあったので、着剣すると 1.5 メートルを超えるわね。それはもう槍って感じの長さだね。もしかしてマウザー様は失敗だったのか？そういうわけではありません。
これは、マウザーだけの課題ではなく、塹壕戦に参加した全ての軍隊の共通の課題でした。そういうことか。塹壕戦では、おそらくゲベア98よりも C96 やルガーの方が活躍できたでしょう。ルガーは第一次大戦でドイツの正式装備だったハンドガンです。確かにそうかもしれない。とは言っても、マウザーは主力武器でしたので、第一次大戦の頃には、トータルで1000万丁が配備されていました。多すぎる。もう一つ、マウザーの欠点になっていたのは、ボルト投げバーが水平だったことです。イギリスやアメリカのボルト投げバーは曲がっていたので、それと比べると操作速度が遅れました。ボルトレバーを立てた時に、サイドも遮ってしまうわね。なんと、そうだったのか。第一次大戦後のカラビナーでは、レバーが曲がっているタイプに改良されました。マウザーが世界で模倣されたと説明しましたが、それは、ボルトアクションの構造が優れていたからです。ボルトアクションの構造がコピーされたってことか。そういうことね。特に、ゲベア98は、非常にシンプルで完成された仕組みになっています。細かく説明していきましょう。気になるところだ。ゲベア98の一つ目の優れた特徴はボルトの頑丈さです。ボルトは薬莢の底面と接するパーツなので弾を発射した衝撃がダイレクトに伝わる部分です。ゲベア98のボルトは3つのラグで支えられており強力な弾薬のパワーにも耐えられます。ラグとは突起のことね。この突起でボルトをしっかりと固定しているんだね。固定が弱いと弾を発射した時の衝撃に耐えられないってことか。これまでのボルトアクションには、ラグが2つしかありませんでした。戦闘で何度も弾を発射していると、ボルトが衝撃で歪んできます。マウザー98は、3つ目のラグをつけることで、長期間の使用にも耐えられるのです。簡単には壊れない構造ってわけだ。さらにマウザーのボルトは、フロントロッキングという構造で、衝撃に強いです。フロントロッキング。フロントロッキングとは、ボルトの前方にラグがあるタイプです。後方にラグのあるリアロッキングというタイプと比べると分かりやすいです。リアロッキングは衝撃にあまり強くないのです。おう、なるほど。フロントロッキングは薬莢のすぐ後ろでがっちり固定されているな。でも、リアロッキングは後ろで固定されるからボルトは劣化しそう。そうね。リアロッキングは何度も弾を発射すると衝撃でボルトが歪み、薬室に隙間ができてしまいます。例えば、リー・エンフィールドはリアロッキングになっており、ボルトの頑丈さではマウザーに劣りますね。マウザーは、フロントロッキングと3つのラグでかなり頑丈ってわけだ。ボルトが頑丈ということは、それだけパワーのある弾薬を使うことができます。当然、攻撃力は高くなりますね。おう、そういうことか。そして、2つ目の優れた特徴は廃墟でした。弾を発射した後、空薬莢を掴む力が強く、廃墟の確実性を高めてあります。例えば、薬莢が多少汚れていて、粘着性が高くなっていても、容易に薬室から抜くことができます。動作不良のリスクを減らしたってことか。戦場で空薬莢が抜けなくなったら大変なことだ。ジャムが発生するリスクを抑えてあります。そして、三つ目の特徴は、暴発のリスクを抑えた安全性です。廃墟するとき、ブリーチブロックが解放された時点で、激震がロックされます。これで弾薬の装填中に誤って弾が発射される危険はありません。また、ボルトには暴発した際のガスを逃がす穴が開いています。これも安全に配慮した設計ですね。これなら安心して戦場で使えるぞ。四つ目の特徴は構造が簡単なところですね。フィールドストリップで分解するときもすごく簡単にできます。フィールドストリップ。フィールドストリップとは戦場などで行う簡易メンテナンスのことね。ゲベア98は工具がなくても簡単に分解できるのです。簡単すぎるぞ。マガジンの下の部分も工具なしで外せるとは。パーツの数も他のライフルと比べてかなり少ないですね。実銃のモデルを使っているワールド・オブ・ガンズでのマーザーのパーツ数は48です。ロシアのモシン・ナガーが70、イギリスのリー・エンフィールドは92、アメリカの M1903 は73ね。48ってガンダムのプラモデルよりもパーツが少ないのではないですかね。そうね。ガンガルくらいパーツが少ないのよ。いや、さすがにガンガルは完成されすぎているんで。あれは全ての無駄を排除した究極のロボットですから。マウザーのライフルは非常に完成された形ですね。
これだけシンプルな構造でありながら、攻撃力や速射性能は高いレベルでまとまっているのです。ここからは、もう少しボルトアクションに踏み込んでみましょう。ボルトアクションには、コックアンオープンとコックアンクローズがあります。何ですかそれは。コックとはコッキングのことで、撃鉄を起こすという意味で知られています。しかし、ボルトアクションには撃鉄はありません。ボルトアクションはストライカー方式だからです。バネを使った撃心で、弾薬のお尻を叩いて火薬に点火します。ははあ、なるほど。ボルトアクションの中はこういう風になっていたのか。ボルトアクションでいうところのコッキングは、中の撃心のバネを後ろまで引っ張ることです。コックオンオープンとは、レバーを起こした時にコッキングされる仕組みですね。つまり、排気をしようと、ボルトを解放するときにコッキングされるようになっています。逆に、コックオンクローズは、弾薬を装填しようと、ボルトを閉じるときにコッキングする仕組みですね。どのタイミングで撃心をコッキングするかの違いか。要は、ボルトを引くときか押すときかっていう。そういうことね。マウザー98は、コックオンオープンです。最初にレバーを回したときにコッキングできるってわけか。そうね。受け側の溝が斜めに掘ってあり、ボルトのラグが溝に沿って回転しながら交代する仕組みね。つまり、ボルトレバーを90度回転させただけで、撃心のコッキングが完了します。マウザーが発明したこの仕組みは、非常に合理的で、ほとんどのボルトアクションに使用されることになったのです。レバーを回した時にコッキングされていたとはね。一方、コックオンクローズは、1880年以前の古いライフルに使われており、一般的ではありません。初期のクローズ型は、コッキングの際に撃心が前進してしまい、暴発事故が多かったようです。ボルトレバーを押す時に撃心がリリースされるってことか。新しいライフルですと、リー・エンフィールドがクローズ型になっています。オープンとクローズ、どっちがいいの？わかりませんね。リー・エンフィールドが優れたライフルですし、どっちがいいのやら。ただ、現在のボルトアクションは、ほとんどがオープン型のコッキングになっています。このことからも、マウザーの影響が強いことがわかりますね。マウザータイプのアクションが主流になっているってことか。他にも、オープンとクローズ、両方のタイミングでコッキングする方式もあります。日本の38式がそうでした。ボルトアクションにもいろいろあるんだな。全部一緒だと思ってた。単なるレバガチャじゃなかったんだね。そうなのよ。武器屋のお姉さん。今回はこの辺りで終わりましょう。K98K については、また別の回でできたらと思います。それにしても、さすがマウザー様、キングオブボルトアクション。マウザー型のボルトアクションが主流となったのは、シンプルに優れているというのもありますが、他のメーカーよりも先行して、世界中に普及したのも大きな要因なのかと思います。なるほどね。よし、私もボルトアクションで無双するぜ。とりあえずこいつをなんとかしねえと。使いこなせるように練習しないとね。教会で呪いを解いてもらったら撤去できるかな？というわけで、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。面白かったらチャンネル登録してくださいね。よろしく頼むよ。